ったものを置く場所がないのでちょっとめんどくさいですが、一個ずつ洗っていきたいと思います。さらやりたくなさすぎて無理やりテンション上げてるかもしれない。さーてみんな楽しんでやっていくよ。まな板を洗っていくよ。お水冷たいね。確かにたら瞑想めっちゃ私も泡つけよう。めっちゃ泡をたくさんつけよう。お湯にした。料理してる時は楽しいんだけどな、ちょっと本当にお皿洗いのこと考えるとさ嫌な気持ちになる。嫌な気持ちとはって感じですけど、片付けまでがお料理です。せやな。そう、作って食べるとこまでは楽しいんですよね。いや、サラフレン天才頑張ってあげてくれるタイプね。任せろ、こっちから皿洗いの天才やってるんよ。私は天才、私は天才。しかもこれ時間的にお皿洗いしながらあの配信終わるパターンですよね、時間的にね。あんまり時間ないからね。手伝うから結婚しよう。ごめんなさい、お皿洗いだけでは結婚できません。15分かかんない？かかるよね。結構お皿洗いって時間かかるよね。マジレスです。お皿洗いだけで私のことを落とせると思ったら大間違いです。じゃあ皿洗いバイトとして雇ってください。いくらですか？結婚はしないけど食洗機をプレゼントした。ありがとう、嬉しい。一番嬉しいやつ、ありがとう。めやん。いや、お皿洗いのバイトだは大丈夫、まあ自分でやる、頑張る。事務所に食洗機が届くのやばい。今日はね、朗報がありますよ。バカバッカの舞台物販に立っていいみたいなので見に来てくださる方はぜひお話ししましょう。そう、お願いというか聞いたんです。私も「物販立っていいですか？」って言ったら「えマジで言ってる？」みたいな、みんなすごい驚いてて「なんで立たなくていいのに立ちたいの？」みたいな言われて「全然本当に見に来てくださった方会いたいです」みたいな言ったらすごい「えみたいな感じで驚かれて「もう島崎さんがいいなら」こちらとしてはすごい立ってほしいよ、事務所に確認するねって言っていただいて、行きたくなるかやめて、来ないの？来ないの？そう、それで事務所の方は私がいいって言えばいいっていうか、立ちたいって言ったらいいよって言ってくださるので立てると思います。
務所 NG 出さないですね。市が来て、市が行くよ。私がじゃなくて、そう、お芝居終わりに皆さんお見送りできるみたいです。でも嬉しい、あの舞台終わりにお話できる機会本当にコロナになってから一度もなかったので、そう嬉しいです。まあ今回は地方公演で東京がないのでね、そうおすすめグッズは私はタッチフタです。ランダムじゃないし、いやランダムなのはちょっとあれよね、ちょっとねあれだよね、ランダムじゃないのタッチフタだけなのでランダムがおすすめです。そうね、もうすごい何年ぶりとかだよね、お見送りできるの舞台。ランダムチキンね結構取ったよ、100何枚とか取りました。全然多分あのグッズ買わなくても、あのグッズ買わなくてもお見送りって形でお話はできると思うので、本当に無理せず無理せずで、お財布の紐も全然硬くても見に来てくださるけど本当に嬉しいので。森さん来たよ、え、なんでですか、ありがとうございます、ありがとうございます。今お皿洗いしてます。お皿洗いが苦手すぎるのでファンの皆さんに応援していただいてしながらお皿洗いしております。だって急に公園の玉がって草とか言わないで、分かってないじゃん別に。番組呼んでいただいてありがとうございます。弟用の声、そんなことないよ、え、そんなことある、そんなことないよ。意欲たば上がった、え、待って、だとしたら無意識なんだけど、無意識。お疲れ様です、おはようございます。ありがとう、嬉しい。もういなくなった、はんや、いなくなるの、はんや早いな。量が多いな、マジで3日くらい貯めてたんじゃないかな今回。 2.5 日分ぐらいある。2オクターブ下がった下がってはないですよ。今週のモーリーさん出てます、はい、ぜひ見てください皆さん。そうなのよ、自炊がさ、お皿洗いしないのに自炊よくするからさ、溜まってっちゃうのよお皿だけ。いやね、あと10分でしょ、ちなみに今日はねトマトチーズリゾット作ってお昼。美味しかったリゾット。あれちょっとパッキンが取れない。
しかった、トマトチーズリゾット。いや褒めたい、冷蔵庫を開けて、まあ、納豆ご飯でいっかって思ったけど、トマト缶が目について、そこからトマトチーズリゾットを作った私偉いと思った。ちかじさん、グッズ販売どうなっているの？確かにどうなってんの？本当もうおこもうちょっとこの後電話します、マネージャーさんに。もうすぐ11月、はあ、もう1年終わるね。なんか2022年早かったな。ないとは思うので、まあ、頑張ります。そんなにあるよ。終わらないの？そんなにお皿が止まって。そうだよ、食器洗いは正直面倒ですか？はい、面倒です。はい、とっても面倒です。もうできればやらなくていいなら一番やりたくない家事ナンバーワン、お皿洗い。ダントツ1位、おめでとうございますって感じ。そんなに、そんなことない？掃除確かに食洗機あればね、ないんですよ。紙邪魔なの。お風呂の排水口掃除の方が全然いいかも。だってすぐ終わるじゃん。うわってなるけど、洗濯も畳むのが一番嫌い。全然洗濯物はね、何も苦じゃない。洗濯は苦じゃないです。強力な洗剤あればできる。お皿洗い、なんか手が、あれじゃん、傷んじゃう、なんて言ったらいいの、手が荒れちゃうじゃん、強力な洗剤使うと。なんか私、なんかすごいお手手に優しい洗剤使ってるんですよ。なんか手肌と地球に優しい洗剤使って、苦戦機プレゼントしてもらえばお願いします。ぜひお願いします。そうなんだ、だから、食器洗剤の紹介にはいいよ、したい、全然したいんだけど、ちょっと今手が塞がってる。なんかヤシの実洗剤っていうやつ、多分見れば見たことあるんじゃないかな。ないかな、ヤシの実。あ、そうそう、ヤシの実洗剤知ってる？地球と手肌に優しいヤシの実洗剤っていうのを私使っております。わかる？
そう、皿屋イエス、それを使っております。あと5分ぐらい、もしかして、あと5分ぐらい、まだね、終わんないよ。ちなみに全然のロンティ1週間乾燥機かけてもビクともしないって、すごい、1週間乾燥機にかけるのすごい、もはや大丈夫そう。それでも終わってもちゃんと洗い物終わらせます。頑張る。じゃあぜひボロくなったように、多分いつかガタが来るので、ボロくなったように EC 販売始まったらもう一枚ご購入されることをお勧めいたします。もう 1,2 枚ぐらいあってもいいかもしれないですね。はい。合わせて3枚ある。それはもうだいぶあった、だいぶあったね。EC 早よ、それな、 EC 早よって言うとくわ。23時55分あと5分。あと4分、絶対終わら、絶対終わらないね。うん、絶対終わらない。絶対終わらんけど、でも結構ね、もうあと流すだけぐらい。そろそろ実際順位を読みますかね。順位を一旦読みたいと思います。20位ちゃんたちゃん、19位なおじいさん、18位ピヨチさん、17位湘南の傍観者さん、16位クーズベイさん、15位高蔵46さん、14位マサリンさん、13位サーさん、12位ドテネコさん、11位ユキちゃん、10位タクトサララエライジェー、ありがとうジェー、9位ワタメオトカプサダンさん、すごい手がシワシワ、つらい。8位ありますさん、7位カズノコさん、6位アヤナンのクバちゃん、え、怖っ、びっくりした、アヤナンみっけ、5位メジさん、4位マサト、お稽古期間お疲れ様、あとは本番だね、はい、福岡、まずは福岡楽しみます、楽しみ福岡。3位オヤリンとチームナオさん、2位ヒラキャスティングチームナオさん、1位がスーパーラビモチさん、そして55位モナちゃん枠がカンナさんでした。ありがとうございました。あと3分ぐらい、福岡楽しみ、福岡ではおうどん食べたいな。あやなめっちゃ天才、だいぶ難易度の低い問題でした、すぐ分かったよ。みんなのおかげで今日もお皿洗い頑張れました、ありがとうございました。いや、あの稽古場に水筒とかさ持ってったりしてるからさ、サラダとか、こんな感じ、確かにこれこの感じのまま終わります。
はい、じゃあのまま終わりますが、皆さんまた明日、明日の配信普通に夜かなと思います。また明日お会いしましょう。ありがとうございました。おやすみなさい。バイバーイ。おたま。まだ切れてない？まずい。意外と切れない。意外と切れないパターン。